何してんの？腹減った。飯作って。なんでうちが作んないといけないの？作ってよ。腹減ったんだから。自分が作れば？今日作りたくない。めんどくせえ。対決にする？料理対決にする？この前みたいに1週間皿洗うのにする？また？じゃあ負けたら向こうに1週間のマッサージさせる。毎日。1週間連続？そう、毎日。最低20分。なんかじゃあそれだったらうち一品お前一品ずつ作って、いやちょっと待ってよ。どっちの方が作ってみたいと思ったか、美味しそう、私もこれ作ってみたいなって思ったかを投票してもらう。それじゃなくて美味しそうに、それの方がいい。それだったら絶対作り方が簡単な人が勝つじゃん。やっほー。寒いね。オレンジの雪だるま。料理対決ということで、市場の方にやってまいりました。ここでお互いおのおのね、料理に使う材料、食材を、買っていこうかなと思います。行きましょう。自分は何買うん？わし何買おうかな。とりあえず野菜か。とりあえずうちは野菜が必要だから、八百屋さんに行かなきゃ。冬になるとソーセージが出てくるね。まあとりあえず見ていこう。お野菜でね。お、でっか。でっか。こんなでかいっけ、鶏って。これはなんだこれ。ポポで。ポッポだ。ここで買う。まあ大体あるなここで。わしパクチー欲しい。パクチーもあるよ。シャンツァイあるよ、そこにあるよ。シャンツァイ募集。これあれ香菜じゃない？これ違う。香菜有吗？现在有，香菜多少钱？香菜8块。贵吗？そのスーパーより高い。もうおかしい。もうぼったくられてる。カメラ持ってっからな。まあちょっともうカメラ持ってたら多少ぼったくられるのはしょうがないとして。香菜呢？香菜6块。香菜6块。エリンギはエリンギ。那个5块。这5块。一斤。一斤。一斤。さっきの量買って23元。まあ日本円で500円ぐらいかな。そう。まあ安いっすね。日本と比べたら安いよ。山東省。ただね、いつも買ってる市場で考えたらちょい本当にちょい割高だね。こういうお惣菜屋さんみたいなのもあるね。ここはちょっと調味料とかも一緒に売ってるスーパーみたいな感じ。よく買ってたケーキ屋さんだ。お前好きなやつ売ってないか？是什么？这个是什么？哪一家？10块钱5个。これ3個、あれ2個。これ好き。これなんかよくわかんないけど美味しい。5個で200円。安いね。冬だからみかんもいっぱいあるね。みかん買う。小みかん。美味しいだ。やっぱ冬うまいね。じゃあこれにしよう。うまい。おいくら？17元。これ。こ肉ある。你知道不？你给我弄一半就行。一半。对。好。火鍋食材屋さんとか卵、お米、調味料とか海鮮とか芋虫とか。我看一下。こっち小さいね。こっちでかいから6元なんだ。こっちは5元。
巨大マナガツオ。ただいま。今週もやってまいりましたしっぴクッキング。そうさんと料理対決とのことですが、先行は私からやらせていただきたいと思います。まあ今回そうさんとうち一品ずつ作って食べるっていう感じにしようかなって思うんだけど、うちはどっちかっていうと前菜よりみたいな感じのものを一個作っていこうかなって、思う。なるほど。今回うちが作る料理は、これはね、中国の SNS で見た料理なんだよね。材料もね、正直、日本でも全然揃えられるものばかりなので、簡単で、美味しいっていう感じですね。作っていきたいと思います。まず下準備になるんだけど、メインとなる食材はこちら。エリンギー。材料から紹介しちゃおうかな。パクチー。これは好き嫌いあるからね。もし嫌いな人がいたら、三つ葉でもいいかも。あとネギね。と、まあ、人参は正直あってもなくてもいいっていう感じです。これをまず洗うところから、こうやってペローンと剥いて、切ります。ちゃんとしてる方はですね、この青い方、水気を取ってください。私は、取りません。ちょっと粗めに。適当でいいです。青い方は、お皿に移します。こっちはね、何切りって言うんだ。こういう感じ。斜め切り。斜め切り、短冊切り、なんだっけな。知らねえよ。そういえば、思い出したけど、うちが料理をできるようになった、するようになったのは結婚してからです。頑張ったね。頑張ったねじゃなくて、お前がめちゃくちゃ切れるやんけ。切れてないよ。めちゃくちゃ切れたよ。切れてない。もう本当に忘れられない出来事が一つあって、じゃがいも事件ね。死ぬまで言うね。付き合いたてぐらいの時、自分が料理するみたいになってさ、家で、でうちにじゃがいも切ってみたいな、じゃがいもの細切りをねうちに頼んできて、正直うちその段階でまずじゃがいもを切ったっていう経験があまりないので、うちなりにその切れる細切りをやったの。5ミリぐらいじゃない？ 1センチが2センチ1本ぐらいだね。マックのポテトじゃん。そしたらそこまでしてないようちは。下細切りで言ったのになんでポテトを作ったの？でそれを見てソーサはなんでこうやって切るの？これもできないの？これもできないの？どうやって？はい、パクチー洗います。こちらも丁寧な暮らしをされている方はですね、水気を取ってくださいね。だいたい2、3センチぐらいかな。こういう感じ。これも一緒に入れちゃいます。次は人参。人参は正直うちも入れる時と入れない時があるんだけど、今日はちょっと彩りを重視して皮を剥いて、入れます。にゃんにゃん。入ってこないで。こちらのメインとなるエリンギですね。ちょっと太いうどんみたいな感じの太さに切っていきます。まずは縦に、でまたこういう感じでこの形に全部やっていきます。エリンギさん切り終わりました。あとはこれを、茹でます。茹でる。茹でる。うんこれももう適当、はい、沸騰するのを待ちます。はい、じゃあ沸騰してきたんでこちらを入れます。はい、まあうちはだいたい 7,8 分ぐらいかな、この太さだったらいつも。で放置している間にフライパンに火をつけます。ごま油を入れます。これもなんか目分量だな。油を熱します。ソース作りですね。ごま、あと唐辛子ね、パリパリに乾燥しているので手で砕いてこれに入れます。でにんにくは下を落として、もう本当に面倒くさがりなんでこれをわあ、嫌いな人を思い浮かべながら殴ります。うちを考えてるの。そうするとですね、こういう風にニンニクも潰せるし、皮も簡単に取ることができます。はい、油を熱してここにかけます。回しかけるように。
ちょっと混ぜます。まあこれも本当に好みで、私はネギが好きなのでちょっとネギ多めなんですけど、辛めが好きな人は唐辛子いっぱい入れればいいし。オイスターソースを入れます。ちょっと塩。ちょっと今白酢を切らしちゃってるんで、私は白酢派なんですけど、この黒酢ね、ちょんちょんちょん、こちらもちょっと入れます。混ぜます。これでソースが完成しました。これたら流します。ざるにこっちに移します。水に流します。さっとで大丈夫。そしたら絞ります。ちょっと熱いんで気をつけて。絞れたら切った野菜、はい。切ったパクチーとかに移します。はい、ちょっと簡単に和えたらさっきのソースね入れます。混ぜ混ぜ。でこの油はね、植物油っていうよりかはオリーブオイルだったりとかごま油とかの方がまあ冷蔵庫に入れた後でも長持ちする。食べやすいかなって。いつもはこのボウルごとね食べてるんですけど、撮影されてるので完成。完成しました。こちらがなんていう名前なの？エリンギおいしいあえ。自分どうすんの？まずこの肉の血抜きするね。何回2、3回洗えばいいかな。はい、ほんで血抜きはできました。そしたら味付ける。肉に味付けるの？そう。下味みたいなもんか。ちなみに豚肉ですか？豚肉です。ニンニクをちょっと剥きます。ニンニク剥く。ニンニクを剥いて、その歯のところ危なくないって。うち器用だから。あ、ちょっと潰して切る。移す。それ。かぼちゃ。かぼちゃ。かぼちゃをぶった切ります。種をほじります。こういうのなんて言うんだっけな、半月切りか？半月っていうの？はとりあえず切る。油を熱する。はい。花椒を入れる。わじゃふつふつしてるよ。ちょっと黒くなるまで待つ。へえ。あー、匂いしてきた。おー、さっきのニンニク、刻んだニンニクの中に入れたのね。そう。すごいふつふつしてる。まあ、ブクブクしなくなったら、調味料を入れる。オイスターソース、塩、醤油、混ぜる。で、肉に入れる。生のお肉にさっきのを入れたの。そう。で、混ぜる。いっぱい混ぜる。中国ってなんか男の人も女の人もどっちも普通に料理するっていうイメージがあるの。でも今若い人もできない人いっぱいいるんだよ。あ、そう？私は一人暮らしが長いから。料理歴が長いと。最初カップラーメンしか作れない。最後パイゴまで自分で作れる。自慢？もちろん。え？で、さっきのかぼちゃを下に引いて。見た目結構いいですね。そう。なんかでかいのある真ん中に。でいいよこれ。ほんで肉はこの上に敷く。かぼちゃの上にさっきのなんか味付けた肉をドン。鍋を出す。電気のお鍋ですね。お水入れて、ほんで沸騰させんの？沸騰した。蒸す。あ、上にもう一個重ねんのね。だいたい16から20分ぐらいっていう感じだな。でも今回の肉はめっちゃ薄切りしてるから16分でいいけど。
なんか綺麗に撮りたいとのことで、私が代理で開けます。いいやね。オープン。これで完成？完成。完成です。はい、料理名どうぞ。ソーサの花椒蒸し肉です。いただきます。はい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 完成。うちのエリンギおいしいあえと私の花椒蒸し肉です。実食。じゃあ先行まずは私から。ねえこの米の量違くない？なんかうちの少なくない？ねあ、一緒だよ。え一緒じゃない。ねえねえねえお前のまずは私のからどうぞ。ちょうどいいね。うん悪くない。合格。食感めっちゃいいでしょ。食感もいいし油っぽくない。うん。さっぱりしてて美味しい。もりもり食えるよね。うん。例えばちょっとダイエットしてる人とかだったらこのお米を抜いてこれを主食として食べるっていうのも全然ありだと思う。うちは。うん。それだったらこの油はもうちょっと少なめに。そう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 、少なめでもいい。うん。まあうちはこれ中国のそのネットで見たレシピ、うん。ほぼほぼその通りに作ってるっていう感じだから、自分なりにこれにまた違う感じでアレンジしても全然いいと思うし。いただきます。うん。食べ応えめっちゃある。いいっすよね。パクチー多すぎだな。それはちょっと、ね。これは本当にうちの好みだから量はお好きにしてください。うちはもう本当に好きだからこんな入れてるけど、お次は宋さんのホアジャオ蒸し肉ですね。はい。いただいてよろしいですか？どうぞ。すんごいホアジャオとニンニクいっぱいついてる。うまいね。それ以外は。お肉にしっかり味がついてる。下味がめっちゃついてるね。うん。今もう口の中にホアジャオがめちゃくちゃ香ってる。うん。かぼちゃも絶対うまい。しみしみっすね。うん。うん。甘しょっぱい。うまい。ホアジャオのスパイスがこのかぼちゃの甘みとものすごく合いますね。なんか合うんだよね。こういう芋系のやつと結構醤油とかの相性はいいんだよ。がっつり肉使ってんじゃん。あうちはこの野菜とキノコでこのクオリティだぜ。なんでそれを選択したのじゃん。美味しいから。うん。じゃあでいいじゃん。みんなが真似しやすいからね。蒸し器なんか持ってない人いるじゃん。どうすんの？鍋あれば蒸せるじゃん。どうやって蒸すの？普通に鍋の下に水を入れて箸してもいいから段差を作ればいいよ。簡単じゃん。うちが簡単じゃん。あはいはいはい。なので皆さんどちらが、自分も作ってみたいと思ったか、思った方を、コメントで、教えていただけましたらと思います。エリンギの、美味しいあえ。花椒蒸し肉完璧100で作りやすいし、みんな頑張って作ってみてくださいね。ためには自分締めれば。今回は料理対決でした。いかがでしたでしょうか？みんなどっちが作りたいと思ったかコメントしてね。バイバイ。バイバイ。帰国。